ほらこれうまくない？うまい。もう終わりこれ。終わり。
これねマジで美味しいんよ。型崩れしにくくなるとか。ああ、いや分からんけど。あでも量ちょうどいいかもしれないよ。進んじゃうっすよ。進めばマジで進んじゃうっす。言い方的には。うまっ。
同い年だし。めっちゃおる。今頃そうしたらこういうの欲しいという人が。